とぶっこみをしまーす。ぶっこみぶっこみ。ホタルイカでぶっこみします。今日こそ釣れますように。両目萌え萌えグリーン。出たー。ミキムシ、人で。大きめの人で。出たー。丸飲み。さあ。お。すごいね、人でって。見て、ほら、ぼっこし。人のみしとうけん、ぼっこし小ぶに納豆。ねえ。イカを丸のまみしたてよ、きっと。そう。そして。
カツオ？あ、切れた。これちっちゃい。いや、荒かぶ。ちっちゃい。引退やもう。引退。金退？引退。金退？なんで？どうした？ムラムラチェリーが。マジで。引っかかったんじゃない。なんかまた巻き寄ってフッてしたらフッて軽くなって、多分切れたのかな。引っかかった。引っかかった感じがなかった。すっかり暗くなりましたが、穴釣りですか？他の釣りで釣れないときは穴釣りに逃げます。釣れてないですね、穴も。穴釣りすら釣れてないんで。引っ越ししましょう。引っ越し、最後のお引っ越し。イカも1回も釣れてない。エギが3個なくなった。その時に何個目のイカで釣ったか数えとか。ムラムラチェリーに関してはもうムラムラチェリーに関してはもう5個ぐらいロストした。1回も釣れてない。バリ高いイカやん。
じゃあお引っ越し。釣れませんが、ここのエギング終了。